こんにちは、はるです。今回はビーズで作るブドウのピアスの作り方をご紹介します。ピンワークとワイヤーワークを駆使して揺れるピアスに仕上げます。いつものテグス編みとは違いますが、どちらも知っておきたいテクニックですので、これを機会にマスターしてくださいね。それでは作り方を見ていきましょう。まずは材料です。パールビーズ 4mm26 個、リーフ型ビーズ2個、ここでは 11×7mm のものを使います。 T ピン 0.7×20mm26 本、ワイヤー28番 10cm、 丸カン 0.8×4.5mm12 個、チェーン 2cm、 ピアス金具2個。まずパールビーズに T ピンを通します。ビーズの際のところでピンを直角に曲げます。曲げたところからだいたい 7mm から 8mm くらいのところをニッパーでカットします。切れ端が飛ばないように気をつけてくださいね。丸やっとこでピンを丸めます。これを13個作ります。次にリーフ型ビーズにワイヤー 5cm を通します。その時片方が長くもう片方が短くなるように折り曲げて、根元を 2,3 回ねじります。短い方のワイヤーをカットします。こっちはもう少し短くてもよかったですね。ねじったところのすぐ上を丸やっとこで挟んで1回巻きつけます。そのまま下に向かってねじります。余分なワイヤーをカットして切れ目をしっかり押さえつけておきます。これをメガネ止めと言います。ぜひ覚えてくださいね。丸カンをつなぎます。まず1つ目は閉じます。2つ目の丸カンを開いて
1つ目の丸カンを通して閉じます。3つ目の丸カンを開いて2つ目の丸カンを通して閉じます。このような要領で5個つなげます。次にチェーンを1センチにカットします。輪っかを1つ壊して外してください。先ほどつないだ丸カンの一番上を開いてチェーンを取り付けます。ビーズに通したピンを全部開いておきます。この方が作業がしやすくなります。つないだ丸カンにピンを通したビーズを取り付けていきます。わかりやすいように図で説明すると、まず一番上の丸カンに葉っぱがつきます。その下には左右2つずつ合計4個のビーズを取り付けます。その下の丸カンも同様に4個のビーズがつきます。その下には左右1つずつで合計2個、一番下の丸カンには3つのビーズがつきます。まず上から2番目の丸カンの左右に2つずつのビーズを取り付けます。上から2個目の丸カンをペンチでつまんで、それ以外の丸カンを手で持ちます。そしてビーズを1つ通したらピンを閉じます。そのままもう一つのビーズを取り付けます。次は右側に2つ取り付けます。このようにビーズを通したいところを針で作って、それ以外をすべて手で持った状態でビーズを取り付けると作業しやすいです。同じところにもう一つビーズをつけます。その下の丸カンの左右に2つずつビーズを取り付けます。つけたいところを針ですくって、それ以外をすべて手で持ちます。ビーズを1つ取り付けます。
同じところにもう一つつけます。右側も同じようにビーズを2つつけます。今度は下から2つ目の丸カンの左右に1つずつビーズをつけます。ビーズがたくさんぶら下がっていると分かりにくくなってくるので、一回一回形を整えてつける場所を確認してからビーズをつけるようにしてくださいね。最後はこの一番下の丸カンにビーズを3つつけます。これでぶどうの房が出来上がりました。次は一番上の丸カンに葉っぱをつけます。丸カンを開いて葉っぱを通して丸カンを閉じます。チェーンにピアス金具を取り付けます。
新たな丸カンを開いてチェーンの一番上の輪っかに通します。そこにピアス金具を通して丸カンを閉じます。同じものをもう一つ作ったらビーズで作るブドウのピアスの完成です。どうでしょう、丸カンにビーズを通すところが難しいなと思ったら丸カンを少し大きめのものに変えてみたり、ビーズの数を少し減らして練習してみるといいかもしれないですね。今回はピアスに仕上げましたが、こんな風にブックマーカーにしても素敵ですよ。秋のアクセサリー作り楽しんでくださいね。